大晦日から新年にかけて各地では初詣やカウントダウンイベントに多くの人が詰めかけました。最後の年越しに渋谷は大いに盛り上がっています。東京渋谷駅前のカウントダウンイベントは今年が3回目となります。駅周辺の道路は大晦日の午後9時から歩行者専用になり、年越しの瞬間にはスクランブル交差点を埋め尽くすほどの人が集まりました。